参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。1番乗り場に電車が参ります。ご注意ください。
ご利用のお客様は車内でお待ちください。発車後、電車左右に揺れますので、お足元にご注意ください。次は須磨海浜公園に停まります。お待たせいたしました。今日も JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございます。末永くです。次は須磨海浜公園です。お出口は右側です。まもなく須磨海浜公園です。お出口は右側です。まもなく中鳥です。お出口は右側です。